皆さんおはようございます。ただいまから本日の会議を開催いたします。日程第一、請願2号教職員定数改善と教職員の働き方改革の推進を求める意見書採択の請願についての取り下げについてを議題といたします。本請願につきましては、平成29年9月11日、請願者より請願取り下げ申し出書が提出されました。お分かりします。ただいま議題となっております請願2号の取り下げについて、会議則第20条の規定により、これを許可することにご異議ありませんか。異議なしと認めます。したがって請願2号の取り下げにつきましては、これを許可することに決定いたしました。これにて本日の会議を閉じます。お疲れ様でした。